の移動聞いたら落ちるわ。あ、なんですか、まあ、サラクロス、サラクロスね、パンツ。ありがとうございました。皆さん、ね、ひまわり先輩、パンツの色は、パンツの色は、じゃあね、バイバイと、ね、ひまわり先輩、ひまわり先輩、逃げられた、逃げられた、やばい、ちょっとこれはずっとずっと根に持つぞ、パンツの色を聞きまくるぞ、これはね、ちょっと待って、ちょっと待って、やばい、なんで、なんで、やばいやばいやばい、なんで、あ、いいですよ、全然いつでも喋ってもらって、ちょっと待って、あ、緊張する、もしもし、あ、どうも、こんにちは、お名前どうぞ。あ、今日も神に乾杯、あ、大好き、大好き、あらちゃん、おめでとう、ありがとうございます。え、ちょっとパンツの色聞いてもいいですか。え、なんでパンツの色覚えてないよ。え、なんでなんで覚えてないよ。見てくださいよ、クリアさん、クリアさん、パンツの色見てください。体が硬くてちょっと見えないな。そんな、じゃあ一回脱いでみますね。一回脱いで確認しましょう、クリアさん。今日は10万人記念ということで、あ、19万人だ、間違えちゃった。9万人だった、今。ちょっと動揺しちゃった。かわいいよ。ありがとうございます、来てくれて、まさか来てくれると思ってなかった。いや、なんかね、行きたいなと思って、タイミング的に行けるかなと思ってね、測ってたんだけど、難しいですよね、これ、うん、あれ、これもしかして今入ったら行けるんじゃないと思って来てた。ありがとう、クリア様。え、最近何してたんですか。最近は自粛して家にずっといたよ、はいはい、お家で遊んだりしてます。あ、そう。あ、でも、あつ森は毎日なんだかんだでやってるかも。そう、タラちゃんにね、あげたい服とね、耳って言っちゃった。はいはい、帽子みたいなのがあって、あつ森やってたらね、そう、一緒にやりたいなって思って。え、ちょっと待ってください。今、とんでもないこと言いますけど、うん、ちょっと前に佐々木さんとクレア様の島荒らしに行こうみたいな話したんですよ、ね。なんでベストフレンドやらないからね、絶対。ねえ。ねえ。遊ぼう、遊ぼう、よかった、言えて。あ、そう、あつ森やってないですよね、うん、今。あ、そうなんだ、そっかそっか。そう、買って2週間くらいでもうお母さんに渡して、ずっとお母さんにやらせてて。やらせて、やりたかったんじゃなくて、お母さん。あ、お母さんやりた、楽しんでますね。いいね。そう、え、あれなんですか、あつ森好きな住民とかいるんですか、うん、好きな住民、ね。はい。じゅんくんっていうリツがいるんだけど。出た、イケメンの。コスね、そうそうそう、へえー、あれがいい、結構あれなんですね、みんなが人気のやつ好きなんですね、マイナーなの来るかと思った。あー、なんか私も人気ってあんまり知らなくて。あー、なるほど。そうそう、ジュン君、あ、人気なんだっていうの、うんうんうん、思われてるか知った。いい顔してますよね。え、チャチャマルとかどうですか。あ、チャチャマル、チャチャマル、あ、可愛いよね、可愛いよね、なんか泣きそうなお顔してるね、いじめたくなりますよね、チャチャマル。それはちょっと賛同しかねるけど。そうだよねってワンちゃん言ってくれるかと思った。言うかと思ったか。え、ね、聞いて聞いて、星川はね、なになに、ハムスケが好きなんですよ、うん、あー、知ってるよ。え、ね、ハムスケ可愛くないですか。あ、可愛い可愛い、なんか、あ、これサラちゃんが好きなキャラだとか言って、住民ガチャを祝いに、はいはいはい、それをやって、ジュン君をお迎えしたんだけど、はい、その間にハムスケ君に確か一回会ったはず。あ、これサラちゃんが好きなキャラだと思って。へぇー。え、そうそうそう。島に入れてあげました？ジュン君を入れたかったからちょっと誘えなかったんだけど。なんでなんで、あれかわいそう、ハムスケ。でもね、そう、ハムスケ君だと思って、声かけたらなんか違うさ、なんか似てるキャラいない、メガネかけてる。オタクみたいなやつですか。そうそうそう、ハムスケくんじゃなかったみたいな。あれはキモいですよね。あれは、うん、なんかハムスケにキモいですよね。ハムスケに似てるフォルムのやつ結構いるんですけど。あ、いるね、いるね。似てるフォルムのやつで、唯一可愛いのがハムスケで、うん、他全員ブスなんですよ、ブス。そんなこと言わない。愛嬌はあるかもしれない。やっぱ愛着が湧いてくるとね。本当ですか。え、ジミーってやつの顔見たことありますか。え、わかんない、ちょっと検索していい。あ、いいですよ。星川もじゃあ配信画面でみんな見せてあげる、ジミーってやつの顔。あ、ないわ今。ちょ、みんなね、集まって。あ、でもでも、うん、なんかあれアメリカの
はいはいはい。映画に出てきそう。うん、すごい。フォローの仕方がすごいわ。うん、そこまでしてジミーのこと持ち上げるんですね、クレア様。すごい。え、でもそんなに言うほどなんか、わーみたいな感じじゃないよ、全然。なんか愛嬌はある感じで。笑ったら可愛い顔そうだよ。うん、笑ったら地獄みたいな顔ですけどね。そんなこと言わない。そんなこと言わない。そうなんだ。ちょっと待ってくださいね。今、画像出します、みんなに。うん。あ、ジミーの？はい、ジミーの。でも名前がちょっとさ、はい、悪意あるかなみたいな名前の子たちいるよね。なんかはいはい、なんだっけ。豚さんね、なんか、とんかつじゃなくて、なんかそういう名前の。残酷なんかそういう感じの、なんだっけ、ハムじゃなくて、なんだっけ。ハムスケ？ハムスケじゃなくて、はいはい。なんだっけね。なんか、ブサイクだろ、これ。はいはい。ちょっとそんなこと言わないの。なんだっけ、なんか食べ物みたいな名前の、はい、みんな知らないかな。なんだっけ、カールおじさんから取られたカールみたいなやつもいます、ね、あ、いるね、いるね。いますよね。あ、なんだっけ、ちょっと。あ、くっちゃねとかさ。はいはいはい。ハムカツ、ハムカツ。ハムカツとか、ハムカツとか。ちょっとあれかわいそうですね、それは。食べられるために生まれてきたみたいな。そうそうそう。かわいそう。じゃあ、ジミーは何のために生まれたんですかね。やっぱアメリカの映画目指してるんじゃない。服だけ見て言ってません？違います？いや、なんかほら、うん、いそうじゃん、こういうキャラクター。なんか主人公の友達の。確かに、あれですよね。地下水路とかにいそうな顔するんだね。地下水路？どういう話って。アメリカの映画の地下水路。面白いまして。ね、やりましょう、つもり。うん、やりたい、やりたい。うん、ありがとうございます。え、最近サラちゃんは逆に何してたの？はいはい、最近はちょっと春になって忙しくなってきて、うんうんうん、配信、睡眠やらないといけないことをやって、うんうんうん、一日終わってます、マジで。あー、でもわかるな、私もそんな感じ。そうなんですよ。ね、意外と時間ないですよね、ずっと家にいても。そうだね、ないね、なんか、うん、暇になったとかってことは一切ないかもしれない、逆に。ないないない、なんかエイペックスとか最近裏でやってるんですけど、うんうん、それもなんだろう、やらなきゃいけないことのうちの一つみたいな感覚で。遊んでるんじゃないですよね。いや、遊んでんだけど。上達してるっていう話をよく聞くよ。私はエイペックスやってないからあれだけど。いや、頑張っ、もう一人でやってるんですよ。なんか人とやってたら楽しいけど、うんうん、やっぱ上達するには一人でやんなきゃなと思って、一人でずっと頑張ってます。サラちゃんの真面目なところが出てますね。これはもう次世代シスターの名をね、持ってるんですから。真面目だから。神に乾杯。今日も神様に乾杯。あ、じゃあ一緒にそれやって、じゃあちょっと今日終わってもいいですか、ツアー。うん、分かった分かった、うん、神様に乾杯でね。はい、今日も行きますよ、せーの。今日も神様に乾杯。今日も神様に乾杯。ありがとうございます。超優しいんだけど、神様に乾杯ってやばいじゃんね。超優しい、これ一緒にやってくれるの、マジで。ありがとうございます。え、じゃあれ、これどこだ、これか。じゃあちなみにクレア様の性癖って何ですか？うん、性癖って言うとどういうことを指す？なんか、うんうんうん、フェチみたいな感じ？違う？フェチなんかありますか？そうだな、私ほくろが好きかもしれない。ほくろと、まあ、うんうん、まあ、メガネは時と場合によるけど、うんうんうん、ほくろがなんかある人が好きかもしれない。なるほどね。可愛く見えたりする。ね、うん、うんうん。あ、うん、可愛い。あ、うん、なるほどね。性癖の定義を調べるか。うん。性癖とは。性癖とは。うん。でも性の癖だからね。なんだろう。あ、そうですね。合ってるかもしれない。合ってますね、これは。みんなほくろだって。みんな体中ほくろまみれにしな、これから。怖い怖い。そういうのじゃない、自然のやつでお願いします。じゃあ好きな異性のタイプは？そんなに大丈夫、尺取って。ねえ、クレア様と喋りたい。しかも嬉しい嬉しい。ね、好きな異性のタイプか。でも真面目なんだけど、な、真面目な人は結構好きかもしれない。なるほどね。うん、それは分かる、欲しかも、うん、そう。あと、なんだろう、え、確かに、チャランポラな人はクレア様にはもったいないっすね。いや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 。でも、あ、人の痛みが分かる人がいいな。いいこと言う。いいこと言う、めっちゃ。そうそう。
がいいなと思います。なるほどね。うん、じゃあ結構ハードル高いな。そうかな。でもなんか、うん、そうだね、そうかもしれない。クレア様を星川に2代目シスターとして認定してあげると言ったことを覚えていますか？覚えていますよ。あ、本当ですか。星川はそれを言われてから1週間くらいは今日は神様に乾杯と言って頑張ってクレア様の真似事をしていましたが、今となってはそれすら見る影もありません。この人星川のこと嫌いですかね。半年ぶりのコラボとのことですが、今の星川はクレア様から見て2代目シスターにふさわしいと思いますか？判決お願いします。これね、あの、これいっぱい喋ってもいい？あ、なんかね、それこそ、はい、結構あのお仕事とかでサラちゃんと一緒にこうなることとかも多いじゃない。はい。だからよりね、こうサラちゃんのことをこう間近で見る機会が増えたように思うの。はい。で、それでなんかね、すごい気づいたことがあって。なんすか？持ってもいいのかなって思うんだけど、はい、なんかサラちゃんってさ、なんか自信かみたいなイメージがあるじゃない、はい、みんなも多分そういうイメージもあると思うんだけど、はい、でもなんだろうな、すごくやっぱり努力家っていうのもあって、なんかちょっとなんかたまにね、たまに気のせいかもしれないんだけど、ちょっと自信なさそうにしてる時があって。はいはいはい。そうで、これで良かったですかねって、あの聞かれた時には可愛いなって思ったのと、あのなんだろう、あのなんだろうな、こう自信家に見えて、こうあんまりなんて言えばいいんだろう、なんかこう努力してるからこそこう自信がなくなっちゃう時とかきっとあるのかなって思って、うんうんうん、なんかね、そういうところもなんかこう、あ、すごく可愛いなとも思ったし、素敵だなとも思ったし、なんかね、あのより愛おしいなっていう気持ちが最近もまた増えてきているので、二代目シスターとして、あのよろしくお願いしますって言って。え、なんか告白された気分なんすけど。すごい。めっちゃ嬉しいこと言われた。わあ、ありがとうございます。そうですね、思ったの。そう、すごくなんか思って、うん、あ、いっぱい努力もしてるんだろうなとも思ったし、うん、そう、なんかそう、みんなが見てるサラちゃんはこう完成されたサラちゃんかもしれないけど、その裏側にはいっぱいいろんな、なんだろうな、頑張ってる部分とかもあるんだなっていうのをね、間近で見ちゃったっていう。めっちゃ、ありがとうございます。そうですね、星川の自分への自信は全部努力からだから、そうですね、自信、なんかやったことないこととか初めてのことだとマジで自信ないから、そうなりますね。それにこう、近くで見て気づいてくれるクレア様もすごい嬉しい、星川。そうそう、ありがとうございます。そう思ってね、そのままでいいんだよ、それでいいんだよって思ってね、見てた。本当にそう。すごい、あの身に覚えがある。最近の話かもしれない。最近の話ですね。わー、恥ずかしい、めっちゃ恥ずい。そうそうそう、だから本当にね、私あのなんか前もあのこのコラボが決まった時もさ、はい、あの一緒にこう帰り道で歩いてて、うん、あのコラボしたいんですけどって言ってくれてすごい嬉しかったし、うん、あのそう、なんかなんだろう、あの私あんまりこう自分からコラボって誘うのがね、うんうん、すごい怖いっていうか、なんかドキドキしちゃって、うん、私は誘っていいのかなっていう気持ちになっちゃうから、そう、なんかね、すごく嬉しかったの、うん、そう、っていうだけです。いや、嬉しい、やりたいって言ってくれるのが嬉しい、本当に、ありがとうございます。とんでもない、ありがとう。いや、ありがとう、ちょ、なんか恥ずかしいね。そうだね。私は恥ずかしくないけど、さっきあの、北海道の話しちゃって恥ずかしかった。そうか。